今日は10月27日か。あ、ごめん、5月27日だな。もう、とりあえず悩んでても、ラチが開かんないので、まあ、一応柱を打って、まあ、畳をちょっと寄りかけて、寄っかけてみて、まあ、それで、無理やり、外枠だけ作っちゃおうかなと思います。で、やってみます。まあ大体こんな感じになったかな。まあ結構次全部継ぎ目っていうかね、あの先っちょのね、襖のなんか目ざねと大ざねじゃないけど、それっぽいの切ったら全部足りなくなっちゃってね、まあ一応金も財もないっていうので、まあ大体こんな感じで斜め打ちのビスとかで補強してます。でイメージとしては畳がこの畳、まあ、内側に横こいせって4日かからせて、まあ、この外側に石膏ボードをつくような感じですね。はい、まあ、大体この調子で、まあ、進めていきましょうか。
まあ、ちょっとこんな感じになりましたね。いやで、ここが、まあ、こんな感じで畳が、まあ、防音と断熱兼ねた畳なので、まあ大体この畳が倒れてこないように、まあこれでキュッと畳を押し込めるように、何本か杭を打っちゃいます。それで、であとは、L 字の金具かな、 L 字の金具をちょっと買ってこようかな、ちっちゃいやつね。あとはその決めて畳をスポンスポンって畳をこう重ねて、もうここも、ここを囲いできちゃえば、そんなに自由な行き来できないんで、徐々に徐々に、ちょっと、荷物を今度はあっちの方にやっていかないとダメだねっていうことが分かったので、ちょっと作業は一旦中止してお片付けになります。はい、じゃあまあ大体ここら辺でこれが決まったので、まあこの断熱材と防音を兼ねたこれ畳なんでまああとはそうだね、畳をあと上に1枚これを乗っけて、まあまあ畳を切るっていうちょっと残念な作業が入ってきちゃったんだけど、まあこれはしゃあないということですね。はい、まあ一応ここの壁できちゃえばそんなに自由にこっちが行き来できるわけじゃないので、じゃあちょっとあっちに持ってくものを整理しましょうか。ここからですね。まあ、あそこら辺のコンパネとかもういらないっぽいから、まあ、ちょっとこれ整理しようか。うん、そんな感じで。